ヨハンナ。この会社ではメーカーからの依頼を受け、輸入された半導体が正規品か偽物か X 線検査などを用いて判定を行っています。毎月問い合わせの件数が増えてきております。以前はですね、月に1件か2件ある程度でしたので、今は月に5、60件の。これは過去に発見された偽物の写真です。本物にはマークがありますが、偽物にはありません。さらに内部を X 線検査で調べてみると、明らかに構造に違いが見られます。今年6月以降、依頼およそ3割が偽物だったということです。もし偽物の半導体が製品に使用されておりますので、非常に大きな影響を受けております。メーカーによっては半導体不足だけではなく、コロナ禍で海外工場の稼働停止が追い打ちをかけているといいます。例年クリスマスや年末に電子ピアノを購入する人が多いため、楽器店にとっては大打撃。他にも需要が高まるものといえば、マスクで群れて、マスクで君に、それマスクの中で菌が増えているのかも。そうなる前に報道抜け、こうやって吹き出ると菌を取り除くと殺菌し、ニキビを防ぐ。あ、三日目に肉あったんじゃない？はい。家に寝かせて。1202-31674にタイムなしに身近がやろうというアディエ法律事務所。タクシーが到着してさ、新しいお札のニュースだ。記事が話しちゃうんだ。日本初の銀行を創設しました。イエーイ。すぐ分かるっていいよ。ニュースを見るだ。ヤフー泡ってなんで嬉しいんだろう。泡から美味しくなったカメラドリー。キリンの飲み物、意欲で自信に強い声、それを叶える秘密が上空間の家に隠されている。キリンさんと暮らせる注文住宅、上空間の家、キリンさんの家で検索。私も似たようなものなんです。本当だよね。シールドの存在に他の人に温めてもらいました。本当に最初から言ってるよね。私は陽明先生に相談しています。昨日大阪西和市で起きた3人が死傷した事故。傷口がさあるやろ。また会う時は街の顔、味方の知らせかな。信号を無視、車や車の走行などを楽しむ。今だもんね、こいつはね。うん、泣きます。好意的と好意的に受け止めたのこんだけし暗く静かになっちゃったからさ、ブイブイブイってやると元気。SNS を撮影する様子を撮影するなど、みんな見てくれ。父ちゃん撮影よ。よつこまん。
ですよね。うん、なかなかいい味ですよね。ダチがすごい出て。男性はマンションの窓からタバコの吸い殻を煙の敷地内に投げ捨て、火事を起こした疑いが。窓がないと。マンションの窓から食べるのを怖くて、ベトナムに帰ったと嘘をついていた。はい、ご飯進みでーす。またどうせいつもの食ってやろうと思ったら、ちょっとひねってきた。あ、だいぶいつも一緒だったの。いつも一緒だと思っちゃいな。ダメじゃねえぞ。以前からそうなのですが、日本と韓国の間には解決すべきいくつかの見解の不一致があります。今回の協議とは無関係で、その見解の不一致で記者会見の認識が変更となりました。お腹すいたんでしょ。ルールとあるやろ。そうだね。日本側が拒否しています。波で今般の福島を巡る事実に対して、国外に強く言われたのは初めてだから。初めての世界観を実することは、韓国が不法占拠し、実効支配を続ける島根県の竹島に、おととい、韓国警察のトップ、キム・チャンリョン警察庁長が上陸し、ダメじゃねえぞ。以前からそうなのですが、日本と韓国の間には解決すべきいくつかの見解の不一致があります。今回の協議とは無関係で、その見解の不一致で記者会見の認識が。こんがり焼いた方がいいよ。うん、下を落とさないようにトロッと落とすこと。僕はまず餅を食べる。これが熱いと食べれないんだ。